行きます。はい、撮りました。あざーす。ちょっと気になったんですけど、うちのマネージャーのお兄ちゃんがカメラマンになったんですかね。すいません。なんかやたら馴染んでるスタッフさんいるなと思ったら。スタッフの数足りなかったんで、はい。お願いしちゃいました。もう全然それはぜひ使ってやってください。下手したらホームカメラになりますから。ホームビデオ。そうですね。兄弟で撮ってるんですから。お兄ちゃん。今日は一緒に不動滝来たね。思い出いっぱい作ろうね。じゃあ行きましょう。行きましょう。